市の桜ゴルフガーデンで雪に囲まれての冬キャンを予定していたのですが、ロケ3日前はこんな感じ。でもこけちゃった。しかし雪を想定してやってきたキャンパーたちのテントを巡らせてもらいます。さあ、いろんなテントがいるので、あるね。はい、ちょっとご紹介しますよ。けどちょっとオーナーさんの方が、はい、このテントのね、オーナーさんがちょっとテレビ NG なので、あら、副音声で入ってもらえる。あ、声は大丈夫なんですね。はい、声は大丈夫です。恥ずかしがり屋なんです、ね。そう。あらあらあら、シャイボーイなんで。なるほど。はいはい、まあこ、まあ見た目もシャイな感じの、いい感じにまとまってるでしょ。出ました、屋さん。TC。一番最初に覚えた素材。そうそう、パップテント系かな。うん。の前マグあって、はい、これも全部下げれるから、また綺麗にコンパクトに、そうそう、正面なナイスなレイアウトだよね。もうカーペットも敷いてくらいにして、そうそうそう、いいね。やっぱこう気になるのがどれですか？フジカハイド、これ。これなんですか？これ受注生産で、なんと1年半1年半待ちました。またストーブです。でも1年半ストーブなかったってこと？まあそうですね。じゃあもうその前は寒くなって、まさか違うストーブ使うべって、違うストーブあったんですか？使うでしょ。こねえなーって言いながらやってたのかなと思って。それでも寒いってこれやっぱあれですね、開けててもそう、こっから全然あったかいもんね。あったかいですね、うん、やっぱ TC の強さだよね。あ、だ素材が操作してるっていう感じ。やっぱりあったかいね。これ冬だからってことですか？夏も？夏もね、そんなに TC は熱くならない。やっぱポリエステルとかと違って、はい、全然暑さは TC の方が。やっぱじゃあ買うなら TC がいいんすね。うん、勧めるのは TC。 俺はポリだけどね、うん、うんうん、全然言ってること違うよ。そう、俺はポリになっちゃったうん、あ、おのずとってことですか？おのずと最初 TC ずっと使って、はい、おのずと。あ、じゃあドーム型はあんまりないのよ。なるほど。そう、 TC がちょっとあるんだけどお高いブランドになっちゃう。あ、そういうことなんですね。そう、はあ、これこの方はこのストーブ以外のこだわりはどっかにあるんですか？あると思いますよ、多分。あるんですか？やっぱこのスノーピークのシングルバーナーとか、おー、これもおしゃんじゃないですか。確かに、めちゃくちゃおしゃれですね。で、こうね、あとはこういい感じにカスタムして、ちょっと待って、ヤッサンのテントじゃねえよね。ヤッサン誰よりも詳しいからね。好きなんだよ俺、やっぱり人の見るのも。あ、やっぱ見る好きですか？見る見る。うわー、この中でヤッサンが欲しいなっていうのはどれですか？ストーブと、うん、俺はこれスノーピークのチェアなんだけど、はいはい、すっげえ座りやすいんだもん。あ、そうなんですか？そうそうそう、これいいんだよ。へえ。で、ちょっとおしゃれじゃない？ペンドルトンの。おしゃれ、ね、いや、これやってる人多くないですか？おいおい、え、ちょっとこう座らせてもらってもいいですか？あ、大丈夫ですよ。あららら、ら、じゃんけんしますよ。あ、いいよ、俺座ったことある。あ、どうぞ、いいですか？いいですか？失礼します。ちゃんと靴脱いでね。お邪魔します。やべえな、これ。何が？だってカーペットだよ。そうそう、ふわふわだよ。あら、それいいよ。こうあったけ。あ、なるほど。そう、いいでしょ。実はこれ足置きだから。あ、これ足置きなんですか？うん、でしょ。そうです。ほら、いやー、いいっすか、置いちゃって。あ、じゃあどうぞ。こんな感じで。ほら、あ、おやすみなさいですよ。おやすみなさい、もう寝ちゃうね。わかる。ちょうどいいとこにこれがあって、そうそう、めちゃくちゃあったかくて。これいらないですか？いや、必要です。あ、ですよね。副音声で来てますよ。マジで、うん、あったかい。そう、一人でやるのこのサイズがベストなんだよね。いや、すごい。俺のテントはあなた方のせいででかいんだから、ね、いやいやいや開けて入ってきますからね。あ、はい、あれ嫁ダメけ。いや、いいって、譲れって。なんで、どうせマスクしてんだから大丈夫だって。あんた方でも2人の雰囲気を取りてんのよ。あ、夫婦で仲いいなっていうのを分かる。はい。これもこれが朝のうちにおすすめなんだよ、はい、このサイズ。そう、高くないし、そんなに。これ1年のやつですよ。だ、これ1年いる。だ、1年いるか。1年、だ、1年今ほら、なんかタコパやるぞって。ちょっと何、待って、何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 、タコパやるんだって。え、中継していっていいですか？あ、いいよ。中継いいっすか？今日タコパじゃない？ね、しなくていいっすか？中継しなくていいって。やさん、やさん、1年はもう秋じゃないですか？1年じゃない。1年アド取りでいいんだから。1年、1年アド取りで、ここですよ。そう、見たことないよ、この形のやつ。お、そう、天幕。だからこれね、これが要はワンポールテントか。あ、なるほど。そうで、 TC で、はい、
でこれ前面もついてるのでこれがすごいなと俺も。へえ、うん。あ、え、どこにいるのこれ。これここから入る。入る？入っていいですか。これね、夫婦なのよ。あ、じゃダメだ。それがね、羨ましいぐらい仲いいのよ。あら。趣味、二人の趣味にキャンプだよ。あら。ありえない。お邪魔してもいいですか？藤原さん、お邪魔しますよ。デレレレデレー。あ、そうやって開けんだ。そう。良くないですか。どうなってんの？あ、広で、これでこう止めるんだけど。あ、こんばんは。お邪魔します。え、すげえな。すげえ広いよね。広でしょ。広い。ピピの、うん、なんだこれ、前についてるのってフロントフラップ。フロントフラップっていうのをつけると倍になるんです、広さが。すげえ広い、ね、いや、これ一本で立ってるっていう。そうそう、ワンポールだからね、はい。でもこれちょんとやればなわけねえねえか。ちょっとならねえから。あ、ならない。そんなにやにやにかや柔らかくない。やにてくねっていうところだった。そう。わかる。やにてくね。たまに言われるな。ガシね。ガシ。え、お二人で結構行かれたりするんですか、キャンプは。そうですね。夫婦なんですよ。うん、夫婦。奥様は脇足可愛いでしょ。うん、藤原さんに似合わない。そうは言ってない。俺はそうは言ってない。目が言ってる。俺はそうは言ってない。目が言ってる。いやいや、言わないかったからセーフですよ。言ったからアウトでしょ。アウトでしょ。うん、やっぱりそうですよ。だけど、うん、藤原さんの旦那さんも変わってるんだけど、はい、あのキャンプ好きなんだけど、はい、奥さんがすごい。あ、この間年末、うん、行ってきました、藤さん。あ、ふもとっぱらの方に。はい、はあはあ、強風の中。そしてテントぶっ壊しました。強風で。え、じゃあ何、これはセカンドテントってことですか。新しくね。あ、購入して、はい、壊れて、はい、新しく買って今日発売です。あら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 、記念すべき。いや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 、あ、そういうこと。良くないですか。いや、めちゃくちゃいい、ね、はい。俺勝手に人のベッドに座って思った思った。すごい楽よ。え、ちょっと、え、ここで2人で寝るわけじゃないですか。いや、狭いでしょ。思った思った。で、本当はスタイル違うんだもん、キャンプスタイル。スタイルは違うんだけど、はい、今日は一つで、はい、そう。今日冬はあの、まあ、ストーブの関係もあって、はい、2人には分かれると一つしかないんで、まあ、冬に関しては2人なんですけど、はい、夏とか、まあ、秋とかはもう別だから夫婦なんですけど、別でテントを立てて、はあ、各々スタイル違いだから2人で。そのスタイルっていう、要は奥さんの方が女子よね、やっぱり。はいはい、ね、けど旦那さんの方はちょっとブッシュ寄りなの。あー、なるほど。ブッシュっすね。 そっちが あ、勉強したでしょ、ブッシュ。あー、もうブッシュ分かりますよ、ね、でしょ、はい、そっち寄りだから奥さんと違うジャンルになるから、こう分けて。なるほど。そうなんで今日は結構珍しい、うん、2人で一つのテントっていうのは珍しいパターン、うん、へー。だこんな感じなのよ、だから夫婦でやるにしても、はい、で、やっぱ TC よ。やっぱそうですね。そう、やっぱ TC なんですよね、はい、あー、すげーな。いや、マジですごい。でしょ、これ、初めて入りました、ここ。ティピのこういう形、はい、おいや、広い。で、ちゃんとファンつけてる。これあれですね、あったかい風がそう、回す下の方に行くように、はい、家じゃん。そうそう、みんな家だよね。家ですよ、ね、大したもんだ。大したもんですな。大したもんだって。なあ。あいや、ひで。大したもんですな。大したもんだ。お邪魔しました。ありがとうございました。いやいや。いやな、後でやりましょうね。はい。いや、いろんな。やっぱ TC なんですね。んだね。んだねって言っちゃうけどね。はい、俺もポリ使っててね。まあそれはそれよ。そうそう。TC もいいけど、やっぱテント全部にこういい。のがあるの、はい、それは自分で選んで買った方がいいんじゃない、うん、ちょっと TC に向いてます、うん、気持ちいい。じゃあ TC にしよう。ちょっとチラチラまたライトが見えてると思いますけど、はいはいはい、秋田テレビ深夜でやってる飛び嫁っていう番組があるんです。知ってる。知ってもありがとうございます。 AKT しか見ないんで。いや、素晴らしい。はい、8しかないですもん、リモコンの。ないない、壊れてる。他全部。それはそれでどうかと思うけど。まあね、来てるので、富山が、はいはい、その模様は、はい、富山の方で。ぜひ、皆さん。何？あれ？
ちょっとめっちゃテンション おかしいな、うん、どうしたの安田っていう。分かんない、楽しいんだけどな、なんか違うんだよな